皆さんこんにちは。今回はですね、こちらジャカジャカじゃーん。はーい、皆さんこれなんだかわかりますかね。こちらはですね、ポケットモンスターのモンスターカードゲームなんですけれど、このボックスをですね、ちょっと知り合いにいただいたので、せっかくなんで開封動画を作ってみようかなと思います。いやー、これ20年前に発売されたやつの復刻版なんですけれど、このイラスト超懐かしいですね。これよく見るとリザードンと不思議花がメガ進化してるんだよね。メガリザードンとメガ不思議花なんですけど、ここだけ若干変わってるんですよね。それ以外は初代のパッケージと全く一緒という、そういう感じです。もうね、ここのねイラストが超懐かしいんだよね。ポリゴンとかモンジャラとか、私は20年以上前にね、初代のねポケモンカードを持って、もう人影がめっちゃ懐かしい。これ持ってたな。はい、なのでちょっとね、イラストも全部昔の20年以上前の、ちょうど20年前かなの、イラストになってるらしいんで、昔を楽しみつつ、開封していきたいと思います。さあ開けますよ。じゃがじゃーん。お、もう一度20年前のあの頃へ。それ懐かしみながらやりましょう。こちらをレジにお持ちだけパック数をお伝えください。私が小さい頃ね、こんなねパックで買ってもらったことなんてなかったんで、いつも買ってもらう時はこの袋、このちっちゃい袋ずつ1個ずつ買ってもらってたんですけどね。いやー懐かしいな、これリザ、あ、ピカチュウとかも超懐かしいわ。これ全部で何枚入ってるんだろう。50枚100枚か。違う、1パック10枚入りで1ボックス15パック、150枚も入ってるの。やべえんだけど、俺だって当時50枚ぐらいしか持ってなかったよ。すげえな、こんな使えるなんて大人になったんですね、私も。早速1個目から開けていきましょうかね。私ね、ゼニガメが欲しいんだよね。ゼニガメ、やっぱゼニガメが一番可愛いと思う、ポケモンの中で。なのでちょっとゼニガメ手に入れたいんだけど、開かねえこれ。これ普通にハサミで切った方がいいかな。お、開けられた。あ、後ろとかもこれ一緒なんじゃない。あ、ドガース懐かしい。臭いガスとか、これ初代の技しかないのかね。種とか左上に書いてあるけど、種なんてこれ書いてあったっけ昔。へー、懐かしいね。ポケモンって書いてある。若干違くないかこれ。なんかイラスト、私の中の記憶の中のイメージと違うんだよな。ドガース、ニョロモ、ニョロモもいたね。うわ、めっちゃ懐かしい。やばいやばい、記憶が超蘇ってくるんだけど。もしかしたら俺実家に帰って探せばあるかもしれない。そう、ディグだ、ディグだ。なぜか 3D なんだよねこれ。懐かしい。あ、コイキングだ。弱いポケモンしかいない。あ、ゴースト、ゴース系もなんかすごい 3D のやつとかが結構いるんだよね、なぜか。マジ、いきなりミュウツー来たんだけど。これ勝ったな。で、あ、スターのスタービーもね 3D なの。特製宇宙ビーコンだって。特製なんてあったっけ。あ、あったかな。自分の手札を1枚選びトラッシュする。その後自分のトラッシュから基本エネルギーを2枚選び相手に見せてから手札に加える。ああ、こういうのがあるんだね。そう、バリアとかって懐かしいな。サイコキネス弱すぎじゃないか、これ攻撃力20。懐かしい。あー、これ超懐かしい。皆さん、ルールとかちょっと微妙になっちゃってるかもしれないけど、やってるうちに思い出すと思うんだよな。 NN サンダーだって、これも見たことないな。やっぱ特性は新しくできたのかね。一進化、進化させないといけないって感じが。あ、でもなんか特性あったような気もするな。ちょっとね、曖昧だわな。この頃からゲームでは今特性みたいなのあるけれど、この頃から特性みたいなのあったんだね。へぇ、懐かしいわ。これ10枚も入るんだ。2個目いきましょうか。2個目、よいしょ。開けるときに折れちゃうけど怖いな。あー、ドキドキする。やっぱハサミで切った方がいいのかな。さあ行きましょう。じゃがじゃん。お、イワークだ。いや、今のところ被りないよ。こらった弱え。いたずら前歯ってかわいいね。で、あ、人影来た。これめっちゃ覚えてる、このイラスト懐かしい。人影も使えて、進化されるのが難しいんだよねこのゲーム。で、ニドランを押す。これはまあデフォルトと同じなのかな。うん。で、サンド、うん、いいね。モンジャラ来た。モンジャラも強い。モンジャラって結構レアだったからね、初代は。レアではないけど結構後半じゃないと手に入る。ギャラドス来たよ。ギャラドス強いんだよねこいつ。竜の怒り180とか言って一発ワンパンじゃねえか。強すぎ。怖。ダグトリオ、切り裂く地震。あー、いいね。やっぱダグトリオ系はみんな 3D なんだな。なにこれ、リザードンソウルリングだって。こんなんなかったよ。これメガ進化か。このカードをつけているポケモンがメガリザードン EX になっても自分の番は終わらない。全然ルールわかんねえんだけど、これ新ルールなのかなこれ。初代なんだけどやっぱメガ進化はあるんだね。まあ、パッケージがメガ進化だからね。スピアもな、2進化する割には弱いんだよな。
いや、なるほどね。いいじゃん、今のところかぶりないよ。なるべくだからコンプリートしたいわな。150種類全部コンプリートしたい。さあ、3袋目。これ全部でいくつあるんだ ?15 パックだっけ ?10 パックか。よし。で、ガーディ。ダーン、ガーディも可愛いよな。ウィンディがね。初代はね、あの、炎系が物理じゃなかったからね、あんまり強くはなかったんだけど、ビード、可愛い。ビリリ玉。俺ね、ビリリ玉もといつもビビリ玉って呼んじゃうんだよね。小さい頃ずっとビリ玉で覚えてたからさ。お、スリープ。スリープも強いよな。トランセル。ドードをきたラッキー。これなかなかレアなんじゃないか。ラッキー伝説とかさ、こういうさになんか珍しいやつがいるとすげえ嬉しいね。ニドリーノ進化。あ、霞の槍。霞かわいいわな。初代のアニメでのヒロインだったからね。私の中でサトシのそのガールフレンドといったらやっぱ霞になっちゃうんだよね。アニメでずっと見てたから懐かしいな。お、リザード進化できる。いいね。これでリザードンが出てくれば最高ですよな。進化デッキも作りたいね。さあ4袋目よいしょと。ジャカジャカジャンジャンジャン。はい。お、ピカチュウだ。かわいい。この頃のピカチュウは本当にかわいいよな。よいしょ。あ、パワーパワーパワーコクーンコクーン。虫ポケも多いな。ポニーと。次、全然かぶらないね、ほんと。あ、ニーだ。電磁波自爆。この 3D が懐かしいわな。あ、ワンリキ。このイラストめっちゃ覚えてる。超懐かしい。やばいやばいやばい。あ、ニョロボンだ。ニョロボン、俺ね、ニョロボンすごい使ってた記憶がある。あ、ジュゴン。ジュゴン強いんだよな、突進90って。あー、やばい、このトレーナー図鑑。これめっちゃ覚えてる、これ。自分の山札を上から5枚見て、好きな順番に入れ替えて山札の、上に戻す。超懐かしいんだけど、やばいね。ゴースト、催眠術、夢食い。あ、なるほどね。いいね、ゲンガーも欲しいな。今のところ一番強いのがミュウツーか。まあ、ミュウツー最強だ。ミュウとか出ねえかな。これミュウってあんのかな。俺過去にミュウって見たことないんだよね、カードゲームで。なので実際にあるのかすらもわからない。出てほしいだろうね。リザードン欲しい。リザードン。さあ、5つ目かな。お、またドガースですわな。かぶっちゃいました。あ、ニョロゾ進化できるよ。ゴース。あー、ここに来てだいぶかぶってきたね。ロコン、ロコンかわいいな。急行にした。あー、やばい。かぶ、あ、うほ、いい男。これキラキラ輝いてるのが強いとかレアなやつなんだよね。いいじゃない。カモネギ元気の場合。あ、これも超懐かしい。やばい。あったよな、これ。超懐かしい。あ、ウィンディ来た。いいじゃない。これで進化できる。めっちゃ強いんだけど。灼熱のいびきとか150。やばいね。バーニングロード。で、これ運いいんじゃない。これ幸先いいぜ、ベイベー。これの運の良さすごいんじゃないか、これ。よいしょ。さ、じゃあこれで、あ、またイワーか。イワーク、キャタピー。あー、やっぱかぶりがめっちゃ出てきた。ニドラン、こうなった。クソポケモンしかいない。ブーバー強いね。ブーバー、ブーバーも好きだったな。ニョロも、お、なにこれ、すげえ。ピカチュウ EX だって。アイアンテール、オーバースパーク。俺の知らない技がたくさんあるんだけど。え、めっちゃすげえ。なんか後ろにすげえごつい悪い先輩がいるよ。俺のバッグにはこいつらがついてるんだぜと言わんばかりのこの表情。いいじゃない、かっこいい。初代以外にもこういうのもついてる。しかもニドキングもついてる。このパックすげえな。レアカードがたくさん入ってる。あ、大木戸博士だ。このカードを使ったら自分の番終わる。自分の手札が7枚になるのに山札を引く。すげえな。ニドキングとか超懐かしいわな。やべえやべえ、めっちゃテンション上がる。ピカチュウめっちゃ可愛いやん。で、今のピカチュウって感じだよね。さっきの絵はなんかふっくらとした昔ながらのピカチュウって感じだったけど、これはもう最近のなんかちょっと細長くなった感じのピカチュウだな。ダイエット後ピカチュウ。よし、これ、お、どうどうですね。速そう。ちょっと視点が合わない。これぐらい ?OK。で、人影、人影2枚目か。3ぞ。まあ、何枚あってもいいわな。進化させるにはカードがないといけないから、2枚デッキに入れるっていうのもね、手だな。ポリゴン。ポリゴンもなかなかね、手に入らないポケモンですからね。ホイール、ヒトデマン、ヒトデマン、ヒトデマンワン進化だからいいよね、スターミン。おぉ、はんじゃ俺や。やべえぞこれ。怪力、ブレイクだって。なんなのこのテカリぐらい、テカリ具合。やばくねえか。すげえかっけえんだけど。ブーメランラリアットだって、100。強すぎる。ブレイクとか、EX とかブレイク。あ、レアコイル、レア来たよ。なんかさ、キラキラがたくさん入ってるとすごいね。あと、ゴーリキ、アヤメと、マルマインと。自爆、こちらにも80ダメージ。自爆使ってみたいな。これ面白いよね、カードゲーム的に。さあ、次は、ドドン、オガーディ、ガブリ、スリープ、モンジャラ。あ、ピカチュウ。ピカチュウ多いな、ピカチュウ。で、ドガース、ポニータ。おー、ピッピだ。
ピッピ進化前なのにキラキラなんだね。かわいい。俺多分これ持ってなかったな。記憶にないもん。こんな色だったか。あ、傷薬懐かしいな。スピア、なんでも直し。これも見たことない。俺デッキの中に入ってなかった。自分のバトルポケモンの特殊状態を全て回復する。こういうのもあるんだろうな。これハズレだなでピッピが一番ねレアっていうのがね微妙だったかな。なるほど。あとはすげえたくさんあるな。あと7個めっちゃあるじゃん。開封動画だけですげえ撮れるわこれよしよしよし。で次がよいしょ。おエレブーだ。エレブーブーバーとエレブーっていうのはなんかね俺好きだったんだよね。ワンリキなんかさちょっとさそこまで強くはないけどちょっとレア感があるポケモンみたいな、そんな感じで、あの2匹はね好きだった。赤と緑さ片方ずつしか出なかったじゃん。それも良かったよね。おお来た。サンダー10万ボルト170。こんな威力強かったっけ。ほぼワンパンだもんね。いいね。伝説のポケモンが出るとめっちゃテンション上がる。スターミーダグトリオ。ああ初めて見た。ビジョットソウルリンクだって。あこれも EX なんだ。 EX ってなんだろうな。さあ次。あーしサンダー来たからフリーザーとファイヤーも欲しいわね。やっぱ伝説ポケモン全部揃えたい。あとはミュウ。ミュウもゲットしたいな。お人影めっちゃ出んだけど人影率高すぎ。ゼニガメが出てこない。ゼニガメ俺の大好きなポケモンが出てこないじゃないか。ゼニガメやべ、かぶりまくってる。おエビワラ。エビワラとサムラもちょっとレア感あったよね。リザード、リザードも欲しいな。お不思議なソウルリンクだって。これでメガ進化できるわけか。メガ進化したいけど元がいないからな不思議だね。もう全然出てきてないね。御三家今人影しか出てきてないからな。かぶりがすげえ多くて困っちゃう。あーどうにかなんでいいかな。ゼニガメだけは欲しい。ゼニガメ。さあコラッタですね。またまたコラッタ、ゴース、コクーン、ヒトデマン、コイル、ニドラン、クソしかいない。あ、カイリュー、また EX だ。 EX 系はもう新しい感じがするわな。使ってみたい。キューコン、キューコンも強い。ニドリーノ、カモネギ。なるほどね、EX。僕キラキラはでもどうだろうな。初代っぽくないからな。デッキに来るとしたらやっぱ初代デッキで作りたいわな。よし、じゃああと4つ。ドドニョロゾスリープピカチュウニャマグーリン。ラッキー、ラッキー2枚目。全然ラッキー、アンラッキーかぶっちゃったからアンラッキーだよ。ポケモン入れ替え懐かしい。ジュゴン。ああこれちょっと外れデッキだな。外れデッキも結構あるんだよな。あー欲しいなマジで。ミュウ、ゼニガメが欲しい。ゼニガメに3進化全部欲しいわ。もう一泊買っちゃうかこれ。はい、イワークです。ドガースです。ビードルです。ワンリキー、ブーバー、サンド。おお、ミュウツー2個目マジか。ミュウツーめっちゃ出るわな。てかさこれ進化しないで1枚目から出せるのに強いんだわな。いい傷薬。マルマイン、ウィンディ、イワーク。微妙だな。かぶりしか出ないっていう。さあ残り2枚だぜ。俺の運の良さを見せようぜ。これ最後の最後でゼニガメが出てくれるとかそういうさ悲劇的劇的なさ展開待ってるよ。俺は持ってるから大丈夫だよね。キャタピー、パワー、ロコン、エレブル、クラッタ、リュウタ。おーなんでこれ。ミュウツー EX だって。エネルギー吸収再生 HP60 だって。強すぎだろ自己再生。最高バーン110。これも進化と同じ感じなのか。さっきのなんとかソウルみたいなの。お来たー、リザード。やったよ、来ましたよリザード。これで3進化できると。うわぁ2進化か。これはちょっと進化させたいな。炎図 2F とか強すぎだろ。進化スプレー、スピア、キャタピー、パウアウ。なるほどね、ここに来てリザードは嬉しい。さあ最後の1個です。最後の1個にゼニガメをかける。頼むぜゼニガメ、来てくれ俺のゼニガメ。マイゼニガメ、いきます。ビリリ玉、ヒトデマン、ポリゴン、来てくれ。頼む、ゴイキング来て。お兄だ、どうぞ。またピッピッ、ゴーリキ、あやめ、エネルギー回収。嘘でしょ、嘘でしょ、嘘でしょ。はい、ということでゼニガメは出てきます。見てこのカードの数、俺こんな持ってなかったわ。エネルギーカードがないじゃんエネルギーカードないとできないじゃないか。なるほどね。はい、というわけで全部で150枚の開封記念動画でした。他にもですね、ちょっとポケモンセンターに行っていろいろ買ってきたんですよ。なのでこちらの開封動画もちょっと作ってみようかなと思います。このさピカチュウのさ、メガリザードの被り物をしたピカチュウが可愛すぎて一目ぼれしてしまって、これは買おうと、うん、で、これ買うなら適
せっかくだからデッキとかなんかねルールも忘れちゃってるから、この初めてセット、すべてなんか DVD がついてて、やり方とかもね説明してあると思うんだよね、なぜかフォーガールなんですけど、フォーボーイがなかったんで、女の子になりきってこちらを開封していきたいと思います。とりあえず今日はこれで終わりたいと思います。お疲れ様でした。バイバーイ。